皆さんこんにちは。こんにちは。ついにやってまいりましたヘラチャレンジのこのラスト、キサキの宴。ヘララッシュだな。はい。絶地獄級にサンタ酒屋で参りたいと思います。お待たせいたしました。297のサンタ酒屋が今いません。136。スキルレベル3。これでいきましょう。頑張ります。挑戦。私勝てますでしょうか。おお、これワンパンか。ですね、聖地からのワンパンです。聖地さんからの、聖地さんからの、まず初ターン英語のカーキーです、ね、あーなるほど。ヘラウルズ降臨のおさらいみたいな感じなんですけど、オーケー、それを光メタで走ります。よし、はい、また闇分けしてください。よいしょ。で、ミニバレだね、はい。間違いない。攻撃耐性光。これはもう間違いない。参りましょう。いきます。これでいいかな。いいパズル。これは絶対撃破。あ、完璧。絶対倒した。余裕のよっちゃん。素晴らしい。100万出てる。マジ。見てなかった。素晴らしい。で次も、はい、でここでほほ、まあ、どっちでもいいんですけど、殴るよりも本来は聖地を絡ませた方がいいんですよ。なんで？まず初ターンバインドって確定してるんで、それを光メタで回復して殴ります。なるほどね、はい。まあ、攻撃してもいいんですけど、下手に落ち込んできたりとかして、フリー半分以下とかになって大ダメージの攻撃やったの。そしたらじゃあ闇全消しとかって言っちゃおっかな。はい。あ、そう、はい。なんかちょっと格好つけた戦い方なんで。じゃあ普通に攻撃しちゃいます。はい。参ります。こんなんでいいのかい？はい。はい。攻撃しました。あ、ちょっと、あ、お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 、怖いぞ。変なこと。ちょっと待てよ。10コンボ。あ、大丈夫大丈夫。セーフ。で、1回目だで。回復してくる。クイックや。すっげえな。もうこれ完全に、まあ、なんか見てらっしゃる方分かるかもしれないですけど、うん、まあ、まあ、このヘララッシュのワンフロアにフロアって非常に厳しいんですけど、うんうん、ウルズ、イース、電線、光メタ1体で全部封殺できるんですよ。ほう。あ、そっか、はい、そのバインド飛んでくるからね、はい、いきます。オッケー。次もある。素晴らしい。バトル3。ここはもう何も考えずに殴り倒しちゃってください。普通なの、ここ。はい、ゼウス・ディオス のボス前に出てくるヘラの絵、能力と変わらないです。じゃあもう普通にいっちゃいます。参ります。もうこんなんでいいかな。あ、火が失礼。まあ要するに食らえるってことか。全然倒せます。余裕があるんだ。はい、ここはちょっと休憩所な感覚でいいんじゃないかな、ね。じゃあすごい休憩してスキル貯めちゃっていいかな。あ、そうですね。ただまあすがるぐらいですからね。次の米奥戦でちょっと役に立ちそうなので。そうやな。で米奥で使うとまたソエルを貯め直さないといけないっていうことなので、うん、まあ、どうしても結局あんま変わらんのか。そうですね。このダンジョンできればね、やっぱスサーモンが一番いいのかな。倒すぞ。はい、これ倒したよ。 OK、 いいね。サンタ酒はいいよ。あ、ここから泥沼の OK、 絨毯耐えればいいんでしょ。はい、大丈夫。実は私耐えたから、もう今
きます。そう、2度目なんです今日。あーもったいない、バカなこと。やっぱり昨夜とか、その走り終わるパーティーの、なんだかんだヒヤッとはするよねヒヤッとするよね、やばっってなるよね。あとなんか、耐え切った後のバインドアリーの3色変えられるので結構難しいシンプルだね。そうやな。さあ、ハートが常に盤面に3つは来いが、意外としんどかったりする。うん、バインド回数の違いみたいな、あ、すみません、縛り上げられてからの何かがもったいないこれもしかしてちょっと軽く出ちゃうかも。あ、出ないんだ。そうか、光吸収だ。全然関係ないな。さて、さあハートよ、とにかくハートよ来い。これ私ヘラベオクの時に一回やった時は、はい、ハートがねなくなっちゃってね。何パーでした？カーリーじゃない、三角や。何で言ったっけな。いや、カーリーではないよ。何で言ったっけな。忘れた。何だ。あ、動画見たかもしれない。いやまだ公開してない。ラーハトホルとか。あ、それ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 。よく見てるね。早いね。パズル&ドラゴンズは、あ、バレた、いいじゃなくてもいいよバレた。僕それあれですよ、2日ぐらい前にイース取ったじゃないですか。おイースの時にそれ思ってなんか村井さんチェンザーワールドとなんか勘違いしてる、勘違いしてないかなみたいな、なんかすごい急いで始められたんで、そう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 、めっちゃ勘違いしてる、あ、やべえみたいなめっちゃ勘違いしてるいや、わかんなくない、気づかないよね。まあまあ、ちょっとそうかもみたいなところがあるとやっぱとりあえず動かしちゃうって思いますよね。思う思う思う。ちょっとさあ、これで光合成はなくなった。でここでカーリー使って抜きに行くか、半分以下にすればこの属性を変えるのが、いや火を気にしてるんですよね今ね、うん、それを光を光、闇を光に変えてくれるようになるんで、まあ、昨夜的には非常にありがたい、都合が良くなる、はい、都合がいい変換にはしてくれるんですけど、まあそれをどのタイミングでやるかだよね。まあここからはだからちょっとタイミングを見計らう、一番いいのは縛り上げるのをミスった瞬間やつ。待つだけ、地味な時間をお待ちください。うん、で属性が、まあ、副属性になってこの普通の攻撃をするときはダメージが5000ほど上がりまして、1万5000ぐらいのダメージになるんです。なんで半分以下にするときは、こっちの HP が1万5000以上ある。うんうんうん、最初に決められれば問題ないかも。道のりが遠いな。さあそろそろ、あ、本当だ、ヒントがそういう時に限って、さて火がない。あ、火が3つ。あ、でもこれだったら縛れ縛るか縛れ、いや
お、おっしゃ、マイさん。しかも一番いいとこ来たな。よし、やってやろう。バルキリー攻撃体勢光。ただこれやりすぎ注意の可能性があるんで、マイさん。なんだ。あのジェフ・ジュピター・ジェネシスが怖いです。ジェネシスが怖いです。うめえ、皆まで言うな、皆まで言うな。なんかいろいろと混み合ってて嫌な感じの場面やな。なんか嫌だな。43くらいにしてください。 43? 43、光43くらいでいいと思います。で、落ち込んで光もう一個ポーンとか来たら多分ジェネシス圏内になる。光43、光43。オッケー、44か43くらいでいいと思う。それ、443かな。マジ、オッケー、じゃあそうする。いきます。こんな感じだ。さあどう、この控えめな感じ。あーさあ、あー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 、これ倒した、倒せ、もはや倒せ、倒してまい。いたオッケー。光二つきた。お、60%弾いた。村井さん、はい、もうほぼ勝ちました。え、マジで、おめでとうございます。え、マジでマジで、はい、もうこの子は消化試合です。もうこっから先は紹介じゃないんで、普通にやっちゃっていいの？はい、もうぶっ飛ばしてやってください。簡単にぶっ飛ばせる。はい、あの、あー、もうなんか半分以下にして、5ターン、5コンボ以下吸収してきて、でそこからカウントダウンに入るんですよ。でカウントダウンしてるときにスイッチしちゃって、あの6コンボぐらいでパーって抜いちゃいます。マジで、じゃあいっちゃうよ。はい、贅沢な感じ。結構ガッツリやったよ、パズル。あ、これ十分、非常に楽勝。初手でこれが打てるって非常にいい。わお、え、もうカウントダウンか。吸収が、あ、吸収もしないの。もうこれでじゃあ倒しましょう。マジ、かわいそう。吸収ゾーンを打たせる。完璧？あ、村井さんごめんなさい。あ、スガル、あ、スガル、あ、やるやつ、よくやるやつ、これ。ごめんなさい、やっぱよくやるやつや、これ。実はパズドラってスキル使うのが一番難しいんじゃないかってやるやつ。やられたなぁ。なんすかこの初めて挑戦する人みたいな、あの、で、この出落ち感。まさかだなぁ。うまくいけてたのになぁ。サンタサクヤ。いや、もうこれサンタサクヤ使って、アースから、あの、2ターンあるんで、もうバンバンバンで抜けました。な、あの、もうこれ勝ち見えてたな。はい。で、カーリーのスキルもあるんで。まあ。でも、オチもついたな。皆さん、勝ち方分かりましたか？こうやって勝つんです。ちょっとスタミナはあの全然足りてないんで。どうぞ。そんなわけで、ヘララッシュ濃厚にチャレンジですか。初めてじゃないですか、今回来たのね、このヘララッシュというスタイルは、はい、皆さんもぜひともお楽しみくださいませ。勝ったらあれなんで、闇の宝玉と、ノエルドラゴン2体、火と水です。はい、あくまで濃厚なんで、はい、負けたらコンティニューできません。はい、勝つしかない。はい、皆さんどうぞお楽しみください。さよなら。今夜のニコ生やるかどうかは4時までにプランプラス。50? 5とかじゃなくて50です。初級初級出てください。あの公園だ。朝起きてバナナ食べられてたらどうしよう。真面目に何が食うかよ。すっげえ真面目に。皆様ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録がお済みではない方はぜひとも、概要欄のリンクから登録をよろしくお願いいたします。アップバンクではコスケとかバイヤーとか高橋くんとか、いろんなチャンネルがあるので、ぜひとも全てご覧くださいませ。
はい、それではまた他の動画もご視聴ください。さよなら。なんか段差を乗り上げてしまった。